いつもロペライオショッピングチャンネルをご覧いただき誠にありがとうございます。今回は2017年モデルメルセデス AMG C63 クーペをご紹介させていただきます。まず外装面の状態からですが、フロントバンパーに下すりがございます。それ以外特に目立つ傷はございません。走行距離約3000キロと低走行ですし、良好なコンディションを保っております。外装色はダイヤモンドホワイト、インテリアはブラックレザーの組み合わせとなっております。 C クラスクーペの最上級グレードとして2016年にデビューした C63 クーペでございます。476馬力を発生させるハイパワーエンジンが搭載されておりますので、ドライバーズカーとして十分にお楽しみいただけます。またシートヒーターや純正のハードディスクナビゲーションをはじめ、メルセデスベンツらしい快適装備も充実しております。ヘッドライトには標準で LED ヘッドライトが採用されておりますので、夜間走行時も安心してお乗りいただけます。エンジンスペックに関しましては、4リッター V8 ツインターボエンジンが搭載され、最高出力は476馬力を誇ります。アルミホイルは C63S 用マットブラックペイントが施された19インチアルミホイルが装着されており、キャリパーはレッドキャリパーが選択されておりますので、足元までバッチリと決まった1台です。続きましてリアご紹介させていただきます。リアのテールライトも LED が採用され、専用のトランクリッドスポイラーが装着されておりますので、リアもデザイン性に優れております。マフラーは AMG 専用4本出しのマフラーが装備されており、力強いサウンドをお楽しみいただけます。合わせてトランクスペースのご紹介です。オートトランクが装備されておりますので、開閉は電動で行っていただけます。コンパクトなボディサイズではございますが、トランク全体十分な容量を確保しており、後部座席を倒してお荷物を積むことが可能です。続きましてインテリアご紹介させていただきます。シートはブラックのスポーツレザーシートが採用されております。運転席助手席ともに目立った使用感はなく、綺麗な状態を保っております。ではエンジンを始動していきます。ステアリングは3本スポークのレザーステアリングが採用されており、大型のパドルシフトが備わっておりますので、自由自在に変速をお楽しみいただけます。またディストロニックプラスやブラインドスポットアシストをはじめとするレーダーセーフティパッケージが搭載されておりますので、高い安全性能を発揮するモデルです。フロント両席標準でシートヒーターが備わっており、スピーカーはブルメスターのスピーカーが採用されておりますので、ゆったりとドライブをお楽しみいただけます。ナビゲーションは純正ハードディスクのナビゲーションが装備されており、車内では地デジの視聴も可能です。またバックギアに入れていただきますと、標準でバックカメラが装備されております。シフトは7速の AMG スピードシフトが採用されております。走行モードに関しましてはダイナミックセレクトが搭載されておりますので、センターのスイッチにて3段階で切り替えが可能です。また専用の AMG ライドコントロールサスペンションも搭載されておりますので、こちらも3段階で切り替えが可能となっております。合わせて気になる車内の匂いですが、特にお煙草の匂い等はいたしません。では今回は2017年モデルメルセデス AMG C63 クーペをご紹介させていただきました。走行距離約3000キロと非常に低走行ですし、内外装ともに良好なコンディションを保っております。新車保証も平成32年の3月まで残っておりますので、この車後も長く安心してお乗りいただけます。圧倒的な走行性能を発揮する AMG のハイパフォーマンスモデル C63 クーペでございます。476馬力を発生させるエンジンと7速の AMG スピードシフトが組み合わされておりますので、十分な走行性能をお楽しみいただけます。またエクステリアには専用のスタイリングパッケージやC63S 用のマットブラックペイント19インチアルミホイルが装着されることで、迫力のあるデザインを演出しております。市場にも台数の少ないモデルでございますので、お探しの方はぜひともお早めにご検討いただければと思います。よろしくお願いいたします。